だったら今、S 運用がちょうどいい時間じゃないですか。平日はないです。ちなみに。逆にだから平日はもう、俺08のが好きなんで、08タイプ、平日で S 運用にならなかったんで。2年前、マンハッシュに行った時はダイソーで、誰もいなかったですね。めちゃめちゃバリ